つだけお気がしますね。まず一つ目を見せていきましょう。隠れなくてもいいかもな。一個目は隠れなくても見えるやつなんで、まずじゃあいきますね。一つ目こちら、ヘアピン。かわいいでしょこれ。ちょっとこうお星様がイメージされているこのヘアピンでございます。かわいいでしょ。ヘアピン、こうちょっと星にキラキラ、僕のねお目目はめちゃくちゃお星様みたいにキラキラしてるんでね、かわいいでしょ。そしてやばい、そしてこちらにもうなんと手錠が、これあれかな、上着取った方がわかりやすいかな、手錠がつきました。これ実はね、この前4周年記念で新衣装のタペストリー出てるんだけど、そっちの方にはもうついてるんだよね、実は先行してね。そしてなんとこちら大目玉となります。いきますよ、見て、新しい髪型、お下げ、こうでしょ、お下げでございます。これよく見ると横の方が編み込みになってて、こうちょっと可愛くないですか、こうでしょ。ちなみにアクアとシナジーがある方はあのこっちじゃないです。こんな感じ、上着も着るとこんな感じ。え、可愛い、ありがとう、嬉しい。雰囲気変わる？なんか、可愛いよね。おしゃれな髪型だよね。すごい、こう、遅れ毛っていうんですか？ひょいひょいしてる髪も多くて、すごく可愛いかなって思っておりますよ。ね、可愛いでしょ？はい。グリーンバック。いいよ、撮影してくれて。どんどん撮影してくれて構わないよ。ウィンク、ウィンク、笑顔。怒ってる顔とかも見たい？なんでそんなひどいことする、なんでそんなひどいことする、怒る。ガンギマリガンギ割り怖いな。なんて言ったの今。めちゃくちゃ怖いな。いいかな？グリーンバックでいっぱい写真撮れたかな？もう一個の方に行きましょうかね。もう一個の方はですね、いつもの、もう一番最初から馴染みある猫またおかゆスタイルですね、こちら。新しい衣装は、なんと、こちらの方に、ついておりまして。いきますよ、皆さん。じゃーん！フードー！どやー！ついにね、昔からついている、フードがね、をつけられるようになりました。可愛いでしょこれ、フードー、フードでございますよ。可愛い、ありがとう。まあ、鎖骨がね確かにより見えるようになりました。これめっちゃさ、アクアとシナジー歩くない？さっきね記念撮影したんだけどさ、これかな、これだな、これ写真撮る直前までアクア可愛い顔してたのにさ、なんか撮るってなったらこんななんかアクア半面になっちゃっててさこれアクアが写真撮ってくれたんだけど、可愛くない？これフードで二人並んでんのめっちゃ可愛くない？超可愛くない？このツーショット可愛いよね。なぜか撮る直前まですごい可愛い顔してたのに、なんで？撮り直せばよかったのに
悪いかなと思ったんかな。ニカー。